れは大きな発見でした。研究員からいただいた今日の実験結果なんですけども、エゴキンマンは私たちが生まれた赤ちゃんの時はミセスエゴ、ベビーエゴだったと思うんです。赤ちゃんは自分のこと否定しないですものね。なのに家庭の環境や大きくなる過程での出来事の中で、ベビーエゴのやりたい、私はこうしたいって気持ちに、ベビーエゴ自身がそれじゃダメだよ、すべきだって否定され続けてしまって、すっかりひねくれてエゴキンマンになってしまったんじゃないかと。そう思ったら、エゴキンマンも否定されまくって辛かったのかなって思えてきて、自分の中でエゴキンマンが暴れた時に、そっかそっか、あの頃の私はよく分かってなくて、あなたのこと大事にしてあげられなくてごめんね。でも今はあなたは本当はミセスエゴだって分かるよって話しかけてあげられるようになりました。そしたらエゴキンマン、抵抗せずにサクッとミセスエゴになってくれた。そしてエゴキンマンの辛さが伝わってきて、なんだか涙が湧いてきました。小さい時の私も辛かったけど、ベビーエゴちゃんも辛かったんだねなんて思えたら、とても優しい気持ちになれて、ウェルビーイングに一緒に乗れることができるようになりました。もしかしたらエゴキンマンに対して無視したりノーって言える強さをまだ持ってない人もいるかもなと思い、そういう方はエゴキンマンの生い立ちを思い出してもらったら、エゴキンマンに抵抗されることなくミセスエゴと手を取り合えるかもなんて気づきがあったのでシェアさせてください。これまたすごいね。なぜか私は単純素直バカだったために、これに関しては悩んでないんですよね。エイブラハム聞いて素直に思えちゃったんですよ。あ、ソースって高い評価しかしてないんだ。だったら私否定しなくてよかったんじゃんみたいな。スッと変わっちゃったタイプだから、ノーって自然に無視する、話聞かないできちゃったんだけど、これいいね。エゴキンマンの生い立ちについて考えてあげるって、辛かったねっていう、優しいカウンセラーみたいな話しかけを、膝と膝突き合わせて喋る感じもおもろいなと思いましたね。カウンセラーみたいに優しくエゴキンマンなだめるもいいし、膝と膝突き合わせてじっくり喋ろうや、お話をしてみる。あんたほんまはミセスエゴやん、自分の存在ちょっと勘違いしとると思うんやけど、じっくり話そうや。で、私みたいになんだ話聞かなくていいんだみたいなぐらいにさらっと慣れちゃう人は、勝手にミセスエゴにその瞬間、もう後ろ振り向いたらミセスエゴになってるから、とにかくこれだけ忘れないで、別存在です。エゴキンマンは別存在なんですよ。自分じゃありません。私なんてできないって自分が思ってる風に見せかけてるけど、お前なんてできないぞっていうエゴキンマンのささやき声が、私なんてできないっていう思いに変換されてしまってるだけで、本当は別存在が話しかけている。だから切り離してください。自分っていう存在とエゴキンマンの存在を切り離して、その存在とどう向き合っていくかは、カウンセラーみたいに辛かったねって話を聞いていくか、膝と膝突き合わせて喋っていこうやってやるか、私みたいにすっかり無視できちゃうんだったら無視するか。そう思えないっていう人は同一化がね始まっちゃってるから、それもまた仕方ないんです。今の段階では別と思ってももう思えないぐらい自分がエゴキンマンなんじゃないかなってる人もいると思うんですけど、焦らずにやっていきましょう。で、ミセスエゴは自分のアイデンティティ、個性をくっきりしてくれる。好きなこととか嫌いなこととか苦手とかあれがいいなとか、そういうものを明確に指し示してくれるのがミセスエゴですね。とても有能です。同一化までいっちゃってると、エゴキンマンの声がもう自分の中から湧いてる、それそのものがもう自分なんだ、できないダメな無価値なのがもう真実で自分そのものだみたいになってしまうんで、焦らずね。執事の話前したことあるんですけど、この時はここまで明確に私も言語化できてなかったんで、有能な執事はミセスエゴですね。エゴキンマンの声がハイヤーセルフの声みたいになってる人ね、多いと思う。全然違う。3、気づくとダメだ、死にたいって言ってる。どうなりたいか。幸せな気持ちの時間を増やしたい。これめちゃくちゃいいですね。そういう感じで繰り返しやってみてください。その違いが知りたいとかそういう声上がってますけど、1回目の講義に全部今回詰め込んでますので、何回も見てください。あれを日々の実践と1回目の講義繰り返し見てくだされば、いつか絶対わーってなるから、もう3日目にして全部分かろうとかそういう焦りを置いときましょう。まだ時間はあります。60日だから。私だってエイブラハム1回読んだだけじゃちょっと分からなかったよ。やっぱりやっていく中でもう1回読み返したりとか反復で分かってきたから、1回読んで1日目で全部分かったとかならなかったよ。